今日はお札ボールを作りました。こんにちは、料理研究家のゆかりです。このチャンネルはいろんな料理のレシピ、そして役立つ情報をご紹介していくチャンネルです。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。はい、ということで今日はですね、お札ボールを作っていきたいと思います。今回ですね、さつまいもを使ってコロコロ丸めて揚げていくんですけれども、味付けをね、ちょっと甘じょっぱい仕上がりにしていきたいと思います。さらにですね、お札ボールの中にチーズを入れて仕上げていきたいと思います。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。ところどころポイントもありますので、ぜひ最後まで楽しんでみてください。それではどうぞ。それでは今日の材料をご紹介します。材料はこちらです。さつまいも、裂けるチーズ、牛乳、片栗粉、粉チーズ、お砂糖、黒胡椒、揚げ油。今回はこちらの材料で作っていきます。まずさつまいもに関しましては、こちらはお好みの品種を使ってください。今回私は紅あずまを使用していきます。そして今回お札ボウルの中にチーズを入れていくんですけれども、裂けるチーズを使っていきます。こちらのチーズはとろけるチーズや、あとはベビーチーズでも OK です。とろけるチーズに関しましては、チーズが外にとろけ出やすいので、裂けるチーズまたはベビーチーズがおすすめです。こちらの味はお好みのものを使用してください。そして今回ですね、甘じょっぱくするのに粉チーズとあとは黒胡椒を加えていきます。お子様が召し上がる場合やちょっと黒胡椒が苦手な場合はこちらを抜いていただいても大丈夫です。ということで早速作っていきたいと思います。それでは早速作っていきます。まずさつまいものね、両端を切り落としてください。そして皮を剥きます。手を怪我しないようにね、注意してください。はい、このように皮を剥いてください。そしたらだいたいね、こちらを1センチ幅ぐらいで切っていきます。ちょっとね、さつまいもが硬いので手を怪我しないようにだけ十分に注意して切るようにしてください。はい、そして切ったさつまいもはですね、ボウルにお水を張ってこの中に入れます。そしてこのまま5分ほど水にさらしてください。では続いて裂けるチーズを切っていきます。今回は16個分なので16等分にしていきます。まず縦半分に切りましょう。そしてこちらを8等分にしていきます。まず半分に切って、半分に切ったらさらに半分に切ります。そしてまた半分に切りましょう。裂けるチーズはこのように切っておいてください。はい、5分経ちました。そしたらさっと水洗いをして一度水を切ってください。はい、でこのように水を切ったら上にふわっとラップをかぶせます。そして1箇所ね、空気の出入り口を作っておいてください。そうしましたらこちらを電子レンジ 600W で5分加熱します。この加熱時間はですね、さつまいもの大きさや品種によって異なる場合がありますので、さつまいもが柔らかくなるまで加熱してください。はい、5分加熱しました。そしたらね、ラップをやけどしないように取り外してください。そして一度ですね、用紙などを刺してきちんと柔らかくなってるかチェックしてください。これでスーッと通れば OK です。そしてですね、この時にちょっと水分がある場合はペーパーなどで拭き取ってください。すごく熱いのでね、やけどには注意してください。そしたらこちらをですね、一度軽くね、マッシャーまたはフォークで潰していきます。このぐらいざっくり潰したら、ここにお砂糖を加えてください。そしてこのお砂糖を溶かしながらしっかり潰していきます。お砂糖はね、必ず熱いうちに入れてください。こんな感じでね、潰れれば OK です。そしたら続いてここに牛乳と、あとは粉チーズ、そして黒胡椒を加えます。そしてまた潰しながらしっかり混ぜましょう。牛乳を加えていただくとだんだんしっとりとした感じになってきます。はい、 OK です。そうしましたら続いてここに片栗粉を加えてください。そしてよく潰しながら混ぜていきます。粉っぽさがなくなるまでね、しっかり混ぜてください。はい、そしてね、粉っぽさがなくなったらゴムベラでひとまとまりにします。この時ね、ポロポロする場合は少しね、牛乳を足してみてください。こんな感じでまとまれば OK です。指で触ってもね、指につかないぐらいの硬さになります。そしたらこちらをですね、大体で大丈夫なので16等分にしていきます。
はい、このように16等分にしてください。それではですね、生地を丸めて真ん中にチーズを入れていきます。まずこのように1かけら分取ってください。そして一度丸めましょう。丸めたらですね、指でこのように広げて、そして真ん中にチーズを入れてください。そしてチーズがね、外に飛び出ないように包んでいきましょう。あとこの時ね、中に空気が入らないようにしっかり押さえつけながら丸めてください。これで形を整えます。はい、 OK です。このように丸めてください。それではね、残りも同じようにチーズを中に入れて丸めていきます。空気を抜くときは一度ね、このように手で握りながら丸めていただくといいかなと思います。あとはこんな感じで形を整えましょう。はい、こんな感じです。空気が入るとね、揚げてる時に破裂しやすかったり、あとはチーズが飛び出やすくなるので注意してください。はい、丸め終わりました。このようにコロコロ丸めてください。それでは油で揚げていきます。フライパンからだいたい1センチから 1.5 センチほどの油を注ぎ入れてください。そしたら火にかけて、このままだいたい170度ぐらいまで油を温めます。それでは適温になったので揚げていきます。目安としては、菜箸を入れた時に菜箸の先からプクプクプクと細かい泡が出るぐらいです。そしたらこちらを入れて揚げていきます。やけどしないようにね、揚げてください。これでだいたい3分ほどカリッとするまで揚げていきます。時折ね、このように転がしながら揚げてください。はい、今ね3分ほど揚げました。このようにいい揚げ色がついて、表面がねカリッとしてくれば OK です。そしたら取り出してください。あんまり揚げすぎると中からチーズが飛び出やすくなるので、揚げすぎには注意してください。はい、このように美味しそうに揚がりました。表面はね、このようにサクサクです。それではこのまま3分ほど油を切ってください。はい、これでお札ボールの完成です。こんな感じに仕上がりました。このようにね、表面はとてもサクサクに仕上がってます。はい、中のチーズはこのようにトロットロで美味しそうに仕上がってます。これで完成です。それでは早速いただきたいと思います。では手づかみで失礼します。いただきます。さつまいもがホクホクです。そしてこの粉チーズと黒胡椒がすっごくアクセントになってます。チーズも溶けてすごく美味しいです。はい、ということで今日も美味しく仕上がりました。今回のお札ボールのポイントです。まずさつまいもなんですが、こちらはお好みの品種を使って作ってみてください。そしてこちらのさつまいもなんですが、まず皮を剥いてだいたい1センチ幅に切って、その後水にさらしてください。そして水にさらし終わったら水分を切って、その後さつまいもが柔らかくなるまで加熱してください。今回私は 600W の電子レンジで5分ほど加熱してます。 500W などを使う場合はプラス15秒から20秒ほど加熱していただくといいかなと思います。たださつまいもの大きさや品種によって柔らかさが変わってくると思いますので、こちらは調整してみてください。そしてその後さつまいもを軽く潰して、さつまいもが熱いうちにお砂糖を加えて混ぜてください。そして全部混ぜ終わった時にまだパサつく場合は少し牛乳を足してみてください。ただあんまり足しすぎるとね、すぐ緩くなってしまいますので、足す時は少しずつ入れて調整してみてください。そして今回はですね、中に裂けるチーズを入れてます。裂けるチーズはね、比較的他のとろけるチーズなどに比べると揚げた時に外に出にくくなります。なのでおすすめは裂けるチーズです。裂けるチーズはね、ビヨンと伸びるので、伸びる感じも楽しんでいただけると思います。そしてこのチーズを包む時なんですが、チーズが外に出ないようにしっかり空気を抜きながら丸めるようにしてください。空気が入ってるとね、揚げてる最中に割れたりしてしまいますので注意していただけたらと思います。そして揚げる時のポイントです。揚げる時はだいたい170度くらいの温度で転がしながら3分ほどを目安に揚げてみてください。3分以上
を上げてしまうとチーズがね外に飛び出やすくなりますので、3分ぐらいしたらね取り出していただくといいかなと思います。あとはですねそのまま美味しく召し上がってください。今回ね中に黒胡椒を入れてるんですが、黒胡椒が苦手だったり、あとはお子様が召し上がる場合は抜いて作ってみてください。材料は手軽で作り方もすごく簡単です。とても美味しいのでぜひ作ってみてください。はい、ということで今日はお札ボールを作りました。私のチャンネルでは他にもたくさんいろんな動画を配信してます。ぜひチャンネル登録して楽しんでみてください。そして Twitter、インスタ、Facebook、TikTok こちらにもいろいろアップしていますので、ぜひいいね、フォロー、シェアしていただけたら嬉しいです。よろしくお願いします。ということで今日はこの辺で終わりたいと思います。本日も最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひグッドボタンもよろしくお願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。